皆さんこんにちは、渡旅です。今回は伊豆半島にある穴場の絶景宿に宿泊します。訪れたことのない地域なので楽しみです。場所は静岡県南部に位置する沼津市戸田。駿河湾越しに富士山を望む全室オーシャンビューの温泉旅館富士青蘭を目指します。富士山がすごく綺麗に見えてたんでこちらに寄りました。はい、ちょっと見に行きましょう。すごっ。わ、富士山すごいね。ニューヨーク万博で日本を代表する風景として称賛された写真はこの先の展望台から撮影されました。昭和14年やって。もう見えてるんですけど、はい、いや本当にすごいです。いやまだ半分以上ね雪が積もってるように見えます。すごい綺麗。絶景やね。ここからの眺めはこんな感じですごくね綺麗です。で今日泊まる宿はですねこの富士山がね独り占めできる宿なんで晴れててよかったです。むちゃくちゃ綺麗でした。はい、それではね最初の目的地に向かいます。たまたま寄ってみたんですけどこんな綺麗な場所とは思いませんでした。寄ってよかったです。それでは再出発です。よいしょ。ここからですね目的地は、7.4 キロ12分で到着します。おー綺麗。うわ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 。戸田の街並みがちらっと見えました。思ったより小さな町でしたね。カニの町戸田温泉。こちらを左です。よいしょ。うわ眩しい。もう到着ですね。はい、ここがね駐車場ですね。これかな、ここですね。よいしょよいしょ。到着です。到着しました。こちらはですね戸田新田梅林公園っていうね、公園になります。梅林がどこなのかよくわからないですけど、桜が咲いてます。綺麗ですね。でウグイスも鳴いててカエルもね鳴いててもう春ですね完全に。梅林は、こっちみたいですね。なんですけど、今日の目的はですねこちらの木地川の滝っていうね滝を見に来ました。徒歩5分って書いてあるんで気軽に見に来れる滝だと思います。綺麗。道はこんな感じですね。横にはなんか人工的に作った感じの小川が流れてます。もう 2,3 分歩いてきたんですけどあと2分で本当にたどり着くんでしょうか。道はこんな感じでですね
整備されてて非常に歩きやすいです。川の流れる音が聞こえてきます。すごい、この辺りからね一気に雰囲気が変わりました。すごい鳥肌が立つようなそんな雰囲気があります。この先ですね。で、一応通ってもいいようですね。よいしょ。うわ、何ここ、なんか急に大自然になりました。いやー、すごい、なんかすっごく神秘的な場所です。水の透明度がすごいです。こんな感じの場所で、いや、すごいすごいすごいしか言ってないんですけど、本当にねすごく雰囲気のある場所で、うわ、あそこ洞窟があります。洞窟というよりもなんか意図的に掘った感じもあります。でも行きそうにないですね。結構高さがあります。あちらにもですね、なんか洞窟がありますね。この部分はですね、砂防ダムのような感じになってます。よいしょ。はい。うわ、めっちゃ綺麗。すごい。深くて行くことができないんですけど、こちらがね、滝になります。いや、本当にね、もう鳥肌が立つような神秘さと迫力がある滝でした。もし入っていいんだったらね、ここで水遊びするのもいいのかもしれません。はい、それではね、駐車場の方に戻りたいところではあるんですけど、ちょっと穴が気になるんでね、中には入らないですけど、ちょっとよいしょ、覗いてみたいと思います。これは人工的に、掘った穴なんでしょうかね。こちらにも穴があるんですけど、怖っ。ちょっとライト持ってきてないんでね、まさかこんなとこに洞窟のような場所があるとは思ってなかったんで、携帯のライトで映りますかね。かなり奥行きがあります。でもどうなんでしょう、のみとかで掘ったような感じではないですね。これは自然にできた穴っぽいです。あの穴も気になりますね。人工的に掘った穴ではないんで、余計にねリスクがあると思います。入るのはねやめておきます。ここから一気にね雰囲気が変わります。知名度のない滝なんですけど、本当にすごかったです。濡れてもいいんだったら滝のね目の前まで行くことはできるんですけど、観光中に
滝壺の前まで行こうとは思わないですね。誰も来ないし、野鳥の鳴き声が聞こえてきて落ち着きますね。ここは5分ぐらいで見ることができる滝なんで、ぜひ訪れてみてください。草刈りされてますね。視線の音に癒されてたんですけど、タイミングが悪かったです。でこちらが駐車場なんですけど、この辺りですね、この辺りに展望台があります。あそこから眺める景色は多分綺麗だと思います。海と街をね一望できると思います。それではね、向かいます。よいしょ。はい、街が見えてきました。戸田温泉です。懐かしい感じの街並みです。よいしょ。うわー綺麗。よいしょ。この街を一望できそうなね高台に来ました。めちゃくちゃ綺麗です。ちょうどね木で隠れて街が見えないんですけど、こちらがですね沼津市の戸田というね町になります。こちら戸田はですね駿河湾と富士山を同時に楽しめて、夕日がめちゃくちゃ綺麗な場所です。名物はですねタカアシガニという世界一大きいカニで、深海の魚料理も楽しめます。自然食体験がコンパクトに詰まっているのが魅力なんですけど、観光地としてはちょっと穴場で人も少なくてゆっくり過ごしたい人にぴったりの場所です。どんな街なのか説明するためにこの高台まで来たんですけど、残念ながらね、ここから街は見えません。鳥居が見えて、で海もねすごく綺麗なんで、とりあえずねあそこに向かいたいと思います。それではね出発します。あ、旅館とか結構たくさんありますね。これ港町なんで食堂も多いです。あ、これタカアシガニ、ここでしか食べられへんのかな。なかなかタカアシガニを食べる経験なんてないからね。海のそばまで出てきました。これ道なりに博物館があるみたいなんで、せっかくなんでねその博物館も見てみたいと思います。駐車場がもうちょい先ですかね。はい、到着しました。もうこちら博物館なんですけど、ちょっと先にねこの周辺を散策してみたいと思います。富士山がねすごく綺麗に見えてたんで、富士山を見てみたいと思います。わあ綺麗。釣りしてる人がいっぱいいます。こちらがね博物館なんですけど、なかなか年季が入ってます。でこの博物館の横にですね神社があるんで、先にね神社を見に行きたいと思います。おお、いやめちゃくちゃ立派な鳥居です。諸口神社という神社で、昔からですね漁師や船乗りが大漁祈願や航海の安全を祈る場所として大切にされています。ではせっかくなんでね参拝したいと思います。
綺麗な場所です。海もめちゃくちゃ綺麗です。伊豆なんですけど沖縄に来たような感じです。富士山もいい感じに見えてます。チェックインの時までこの天気が持ってくれたらいいんですけど、それではね、こちらの博物館を見学したいと思います。猫ちゃんこんにちはこんにちは。こちらがね入り口で、こちらは駿河湾深海生物館ですね。はい、それではね見に行きたいと思います。こちらですね。撮影許可はいただいたんですけど、まじまじとね映すことはできないんで、どんなところかっていうね雰囲気だけお見せします。まじまじ映すことはできないんですけど、ざっくりね、こんな感じの、展示室となってます。こちらはですね、日本初の本格的洋式漁船のヘダ号ですね。あとロシアとのね友好関係の歴史などが展示されています。隣にですね深海魚博物館があるんで、それを見てみたいと思います。入館料は200円でした。こちらはね撮影しても OK のようです。船には詳しくないんですけど、船のパーツですかね、はい、が展示されてます。で、こちらがですね、深海魚博物館です。なんかさっきと違ってこちらは水族館みたいな雰囲気があります。わ、すごい。竜宮の使いではないのか。酒頭っていうね魚だそうです。意外と楽しめそうな場所です。はい、はい、こんな感じの深海魚博物館で、やっぱりね深海魚は普通の水族館では生きたまま飼育できないんで、こんな感じで剥製標本となってね展示されています。深海にはこんな怖い魚がたくさんいてるんですね。こちらがね世界で一番でかいタカアシガニです。駿河湾の一番ね深い場所で2500メートルもあるそうです。想像もできないですね。あんまり映しちゃうとね来る楽しみがなくなっちゃうんで、この辺にしておきます。それではね、一旦駐車場の方に戻ります。わ、いい天気。それではね、今からタカアシガニをね食べてみたいと思います。この辺にはタカアシガニが食べれるお店たくさんあって、もちろん人気のお店もね、あるんですけどね、ちょっとねインパクトが強かった場所があったんで、そちらでタカアシガニを食べたいと思います。それでは出発です。はい、ここからね4分の場所です。タカアシガニが食べれる季節とかそういうのを一切調べてないんで、今がシーズンなのか全くわからないんですけど、とりあえずね行きたいと思います。今日タカアシガニが入荷していることを願います。駐車場はこれでいいんですかね。こっちの漁港に入ったらいいのかな。到着です。こちらのね魚屋魚清さんでいただきたいと思います。この店内のど真ん中にですね水槽があります。今タカアシガニの入荷が全然ないみたいで食べることができません。で水槽にねカニはいるんですけど、もう 1,2 ヶ月前から予約してるお客様のカニだそうです。なのでね何か違うものいただきます。はい、折れたら食べれるの。おーすごい。いやすごい重たい。ちなみにね今自分が持っていたカニはですね4キロから5キロあって1匹3万円ぐらいだそうです。
ちょっと相場が分かんないんですけど、高いのか安いのかよく分かりません。たださっきのカニ1匹で4人前ぐらいだそうです。お刺身が来ました。マグロとかね、イカで、こちらメギスっていう深海魚。このタコもね、深海のタコみたいです。でこのエビも深海のエビです。深海魚食べるの初めてです。自分はですね、こちらミックスフライ定食、エビにでこちらメギスっていう深海魚と、あとマグロですね。いただきまいす。ただきます。深海魚のメギスからいただきます。メギスって発音合ってるか分からない、メギスメギス。メギス。はい。お、ふわふわ。美味しい？美味しい。揚げたてでサクサクで熱々でふわふわしてて美味しい。ですね、残念なことにね、今入荷しました。お腹いっぱいで食べれません。で1匹ね4人前ぐらいあるみたいなんで、さすがに注文できません。めちゃくちゃ残念です。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。食べてきました。めっちゃ美味しかったです。いや美味しかったです。美味しかったんですけど、食べてる最中にまさかのタカアシガニ入荷でしたね。年々タカアシガニがね取れなくなってきているそうです。またね来る機会があれば予約して食べたいと思います。今から宿に向かいたいところなんですけど、チェックインまで時間あるんで、道の駅があったんでそちらの方に寄ってから、宿の方に向かいたいと思います。出発です。こちらですね。あ、この中に温泉があるの？この中に天然温泉。あ、本当やね。水族館みたいな道の駅。かわいい道の駅や。はい、到着しました。こちらね、温泉にも入れるみたいです。はい、ここの道の駅結構広いですね。はい、なんか市民窓口とかあります。こっちは何か展示してありますね。あ、UFO キャッチャー。うわ、欲しい。これやりましょう。金色も欲しいんですけど、やっぱノーマルが欲しいですね。うわ、くそ、めっちゃ速い。もう意図的に金色しか狙えないです。あ、あ、ここにキャッチボタンがあった。お、700円も使ったんですけど取れませんでした。でこちらにはさっきあったヘダ号がね展示してあります。ロシアにまつわるものが、展示してあります。マトリョーシカとかね。ここのガチャガチャも熱いですね。深海魚のガチャガチャとかあります。こちらにはねちっちゃいカニとかね、なんか見たことないような魚がたくさんいてます。うわ、ちっちゃいエビ。あ、これタカアシガニの子供ですかね。ちっちゃい。こういうのもあります。いや、この道の駅めちゃくちゃ面白いです。こんな感じでですね、なんかいろいろ展示してあるコーナーもあります。あ、ちりめん細工なんだ。ラブライブのマンホール。へえ。ラブライブもこの静岡のキャラクターなんですかね。この子だけ古風な名前ですね。よしこ、花丸、花丸、ルビーちゃん、ルビーちゃん。ラブライブのスタンプがあったんで押しておきます。こんな感じの可愛いスタンプが押せました。売店の横がですねお風呂なんですけど、500円でね入浴できるそうです。
でこちらはね、源泉かけ流しの温泉です。こちらには足湯があります。それではね、今日泊まる宿の方に向かいます。この道の駅から 2.9 キロ6分で到着します。ここがさっき食べたお店ですね。宿はねもうすぐそこです。もう道なりですね。この辺りも、宿が何軒かあります。で、今回宿泊するのがこちらなんですけど、こちらですね。はい、到着です。今回泊まるのがこちら富士青蘭です。去年の5月にオープンしたばかりの新しい宿泊施設です。でこちらはね全5室しかないプライベートな宿で、全部屋が150平方メートル以上のスイートになっています。しかも富士山と駿河湾と西伊豆の夕日を全部一緒に見られる立地で、部屋やテラスからその景色を独占できます。なのでほぼ貸し切りみたいな感覚です。ここでね説明しても仕方ないんで、チェックインしてから高級宿ってどんなところなのか撮影しながらご紹介したいと思います。こんな高級宿に泊まるのは初めてで、楽しみな気持ちと緊張してる自分がいます。はい、それではチェックインしたいと思います。こちらがフロントになります。入った瞬間ですね、目の前には海が広がっていて、すごくね高級感のある空間です。残念ながらですね、富士山がちょっと隠れちゃいました。今日宿泊するお部屋はですね、こちらの扉の向こうです。はい、今回宿泊するのは、こちらですね。天草というねお部屋に宿泊するんですけど、こんな感じで客室が横に並んで5部屋あります。この通路もですね間接照明があってすごくおしゃれです。下に下るとですねラウンジがあるんで、ちょっとね利用したいと思います。こんな感じで、お部屋がね5部屋並んでます。はい、こちらですね、夕日見テラス、中を見てみたいと思います。ガラスの向こうはですね海を眺めることができて、でこちら、コーヒーにあとこちらケーキや、ナッツとかあって、でお酒ですね、お酒もね飲み放題です。はい、ビールもあります。こちらにはですねもう熱々のおしぼりがあります。コーヒー大好きなんでコーヒーいただきます。これ割ってしまいそうでドキドキしました。海を眺めながらコーヒーいただきたいと思います。ラウンジの前はですね海を見渡せるテラスとなっています。こちらの鍵をいただいたんですけど、こちらにかざすと開くそうです。はい、開きました。それではね中を見てみたいと思います。玄関はこんな感じでモダンでおしゃれな空間です。
めちゃくちゃ広いです。まずこちら、左手がお部屋ですね。で、正面に扉と、で、右にも扉があるんですけど、まずこちら右の扉ですね。こちらトイレです。すごい広いトイレで、見てください。こちらのティッシュケース。もうキンキラキンですね。もうトイレだけでもこだわってるのが分かります。座った瞬間ね、ここが開くんですよね。今ちょっと閉じたんですけど、こちら押すとですね、こんな感じでモニターが出てきます。いや、すごいですね。ここでね、いろいろ操作することができます。真正面がですね、お風呂場なんですけど、まず、こちらお部屋を見てみたいと思います。こんな感じのお部屋なんですけど、めちゃくちゃおしゃれです。こちらのお部屋はですね、もちろん広いんですけど、この天井がねすごく高いんで、よりね広く感じます。お部屋の真ん中には大きなソファー、そしてこちらに一人掛けのソファーが2つあって、でこちら正面にですね、すごく大きなテレビがあります。シンプルなお部屋なんですけど、何か一つ一つね、こだわってるのがよくわかります。はい、こんな感じのお部屋ですね。窓の向こうはですね、テラスがあって、でさらにこちら露天風呂があります。で、後で紹介するんですけど、こちら露天風呂の向こうはですね、サウナですね。プライベートサウナがついてます。部屋の床はですね、ナラの木を使用しててですね、すごく足の裏がね気持ちいいです。こちらの、扉にはですね、コーヒーマシーンがあります。でこちらはですね、イタリア製のウォーターサーバーがあります。開けた瞬間からコーヒー豆のいい香りがしてます。でこちらのコーヒー豆はですね、インドネシア産のマンデリンですね。コーヒーマシンの下が冷蔵庫ですね。こちらにはですね、純米大吟醸って書いてるんですけど、日本酒ですね。アサヒとキリンの瓶ビールと、あとこちらスパークリングワインのマルティニですね。でこちらには、炭酸水のペリエがあります。冷凍庫なんですけど、静岡の塩ミルクのアイスクリームと、抹茶のアイスがあります。お風呂上がりにいただきたいと思います。この反対側のお部屋は、寝室です。枕何個あんねんっていうぐらい枕があります。でこちら寝室の向かいがですね、小上がりになってます。なんかシンプルなんですけどおしゃれなんですよね。でこの足元はですね、間接照明があってすごくおしゃれです。小上がりの横はですね、クローゼットですね。こちらには浴衣とかね、寝巻きが置いてあります。サウナハットがあります。こんなものあるんですね。しかも今治タオルですね。サウナ用の、パンツですかね。シャツがあります。体温を調整してくれるみたいです。はい、すごいですね。いろいろあります。じゃあね、こちら、露天風呂見てみたいと思います。おー、開放感抜群ですね。こちらのテラスにはですね、遮るものが何もないんで、駿河湾と、あと今ちょっとね富士山隠れちゃって見えないんですけど、富士山を独占することができます。で、こちらサウナですね。サウナの横は、こちら水風呂です。ガラス張りになっていて、よいしょ、わ、暑い。結構広いですね。よいしょ。はい、ガラス張りになってるんでね、外の景色を眺めながらサウナも楽しむことができます。ロウリュなんですけど、アロマもね楽しむことができます。サウナは最高110度まで設定することができます。
めちゃくちゃいいですね。これで富士山が見えてたらもう最高なんですけど、残念。で最後このサウナの隣ですけど、こちらはね、内湯になります。玄関から入って正面のね扉ですね。よいしょ。うわ広い。化粧品が置いてあるんですけど、みすゞ化粧品っていうこちらのオリジナル化粧品だそうです。さっき説明いただいたんですけど、男なんでねよくわからないんですけど、すごくいい化粧品だそうです。でこちら洗面台の下にね引き出しがあるんですけど、こちらにねアメニティが入っています。マウスウォッシュですね。すごいいい入れ物に入ってます。こちらが歯ブラシなんですけど、うわすごい。宿のアメニティで電動歯ブラシがついてるのは初めてです。すごいですね。うわでもう一つの電動歯ブラシは青色でした。アメニティのクオリティが過去ナンバーワンです。ヘアブラシもこんな感じですね。全部開けたくなりますね。こちらヘアキャップ、カミソリなんですけどシェービングフォームもついてました。5枚刃ですね。でこちらヘアクリップなんですけど、すごい。アメニティのヘアクリップでこんなクオリティのヘアクリップありますか？あとですね、こちら美容液たっぷりシートマスクとメグリズムっていうアイマスクですね。こちらにはガウンがあって、でこの横にですねバスタオルとフェイスタオルが置いています。こちらなんですけどかなり熱くなってて、ここにかけておくとタオルがねすぐ乾きます。はい、こんな感じの内湯で、すごいテレビもついてます。こちらのシャワーがまたすごくて、こっからですね水が出てきて打たせ湯が楽しめるそうです。すごい。はい、こんな感じでですね打たせ湯が楽しめます。想像以上に水の勢いが強すぎました。入浴剤もあります。ということでね、すごく高級感のあるお部屋で今日は一日過ごしたいと思います。こちらテーブルの上にあるのがですねウェルカムスイーツです。静岡のお菓子屋さんの和菓子と洋菓子があります。でこちらのウェルカムドリンクはですねジュースか静岡茶か選べるんですけど、せっかく静岡に行ってるんでね静岡茶にしました。ウェルカムスイーツもおしゃれなんですよね。こんな大きなお皿に和菓子が2個しか乗ってません。アフタヌーンティーみたいなね、おしゃれなこの入れ物に入ってます。いやおしゃれですね。この入れ物もいただきます。小豆の中にですね黄色いあんが入ってます。栗かさつまいもかちょっとわからないですけど、お茶とねすごくよく合います。ウェルカムスイーツちょっと多いですね。お腹いっぱいになってきました。晩ご飯食べれるでしょうか。糖分も取ったところで、こちらの露天風呂に浸かりたいと思います。はい、それではね入りたいと思います。よいしょ。さあめちゃくちゃ気持ちいいです。富士山が見えなくなっちゃいました。泉質の方がですねナトリウム、カルシウム、硫酸塩泉になります。温泉は源泉が一つしかないんで、こちらの温泉はですね残念ながら源泉かけ流しではありません。泉温の方はですね41、2度ぐらいですね。で、すごく滑らかなお湯です。部屋の露天風呂に浸かりながら海を眺められるのは最高ですね。富士山が見えてる間に入ってたる方ですね。多分ね今日はもう見れないと思います。せっかくなんでね
サウナも入りたいと思います。よいしょ。暑っ。よいしょ。体の毒素がね抜けていってるような感じがします。アロマオイルを入れるとね、この息苦しさがなんか和らいだような感じがします。やっぱり自分は温泉のが好きですね。見たことないドライヤーです。だいぶ日も落ちてきました。で、今から夕食の時間で、夕食は個室でいただくみたいです。フロントの方にいたらね、個室に案内してくれるそうです。ドレスコードの指定はないんで、私服で向かいます。よいしょ。はい。はい。わ、すごい。最初の料理、先付け。本日最初の料理はゴッドさんカリフラワーのすりおろしですね。お出汁と一緒に滑らかな濃厚に仕上げています。上にカニ、トリュフとかつおだしベースの青をいます。いただきます。いただきます。すっごくおしゃれな。めちゃくちゃ美味しいです。すごく濃厚ですね。食べたことない味です。こちらカニの身です。うまいって叫びたいところなんですけどすごくおしゃれなとこなんで控えめに食べてます。一品目からめっちゃ美味しいです。さっきのカニはですね、旭ガニというカニだそうです。かつおだしももちろんこちら静岡なんで、静岡産のかつおだし、地元の食材をふんだんに使ったお料理がね楽しめるそうです。このお箸なんですけどね、今日泊まった日にちが書いてます。でこの裏はね自分の名前が書いてます。いや嬉しいですね、こういうの。前菜3種、まず右側アワビですね。柔らかく仕上げたジーソのアワビと濃厚な肝のソース。左側蓋付きの器には三島産のフルーツトマトですね。フルーツトマトのフロフティ、これにハブタイがけでソースをかけています。最後グラスに入っているものが駿河湾の深海手長エビ、赤座エビですね。これを特製の黄水であえてキャビアを上にしてスプーンで失礼最初はい、ありがとうございます。いや、またおしゃれな料理が来ました。アワビの上にですね、肝ソースがかかってます。いただきます。めちゃくちゃうまい。肝のソースが濃厚で、アワビもね、すごく柔らかいです。こちらが三島産のフルーツトマトです。いただきます。トマトが甘い。フルーツトマトやからすごく甘いね。甘いね。創作料理なんでね、どう味の表現をしたらいいのかわからないですけど美味しいです。これ深海魚の何々って言ってたか忘れましたけど、こんなトゲトゲしてるんですね。この上にはねキャビアが乗ってます。あ、美味しい。少し甘くてほんのり酸味があってね、これもねすごく弾力があって食感も楽しめます。本物ヤガラの酒蒸しですね。はじゃあね、こちら深海魚のヤガラですね。こういう深海魚もね楽しめます。タケノコ、そして菜花、すごく季節感もあっていいですね。でこちら柚子の皮が入ってるんで、すごくね柚子のいい香りがします。柔らかくて美味しいんですけど、このダッシュが美味しいですね。うわー、すごく優しいんですけどしっかりとね味がしてます。こちらがヤガラなんですけど肉厚ですね。あっさりな魚というか淡白な
感じの魚ですね。でこちらは炙りカラスミです。表面炙ってあるんですごくね香ばしくて美味しいです。作り3種類ございます。12時の方向、上のお魚が黒ムツ、右側がマダイ、左がオナガダイでございます。これを静岡は鶏のわさびと醤油、そしてヘダ塩と言いまして、すぐ目の前の岬があったと思うんですけど、その根元部分で塩を作ってまして、普通のお塩に比べて塩味がまろやかでうまみがあるので、ぜひ2通りで召し上がってください。地元の食材に本当にこだわってるね。食べなじみのあるマダイからいただきます。お刺身をね塩で食べる機会がないんですけど、ありですね。美味しい黒ムツですね。脂も乗ってて歯ごたえがある魚ですね。すべてね伊藤さんのお魚になります。普通の宿では出てこないような静岡で採れた食材なんでいいですね。こういうところでね差別化してるんでしょうね。器もすごくこだわってますよね。中皿お魚はまずお前崎さんの波乗りサワラですね。フランスのサワラでございます。表面に薄く衣をつけて油で揚げた後に上に柚子おろしを乗せたものですね。なのでこの可愛いですねちっちゃな鉄瓶の中にお出汁が入ってますので、上からお出汁をかけて召し上がってください。これ結構お味のでどうぞください。ありがとうございます。次のお料理は中皿で網のりサワラの煮おろしで、こちらにねお出汁が入ってるんですけど、めちゃくちゃ可愛らしい鉄瓶でもねすごく重量感があります。でこちらをねかけていただくそうなんですけど、どれぐらいかけたらいいんでしょうか。これは全部かけるんですか。もうお好みです。全部かけてもちろんよろしいです。ちょっと少なめでいただきます。美味しいね。このサワラ自体も美味しいんですけど、この周りのね野菜一緒に食べるとすごく美味しいです。西津の田子でいただいた伊勢海老の具足にですね、一本丸ごと使った食べ応えのある味としています。これはすごいですね。丸々1匹入ってるんですけど、これは確かに食べ応えありますね。もう食べやすいようにねしてくれています。豪快にねかじります。弾力がすごい。多分今まで食べた伊勢海老の中で一番弾力がある。火を通した方が美味しいですよね、伊勢海老って。でこちらの出汁がねまたね美味しいです。すごいですね。味噌がこちらの味噌をこうつけて、濃厚、うまい。お肉は静岡県産ブランド黒毛和牛の静岡頂上というものです。2時間低温調理して赤身を柔らかく油をしっかり落として仕上げて、最後周りを炭火で焼いて外側もこんがり色と味をつけております。黒ニンニクソースで楽しんでください。こちら静岡県の最高峰の黒毛和牛です。いやもうこのねソースの添え方がもうおしゃれですよね。黒ニンニクソースとおっしゃってました。いただきます。うまい口に入れた瞬間、この香ばしさと炭火なんですかね、もう香りがもう口の中で広がって、でまた柔らかくて余分な油を落としてるんで、本当にくどくなくて本当に美味しいです。で決め手はこちらの黒ニンニクソースですね。お食事してございます。こちらがメニューになります通り、天城シャモの炊き込みご飯でございますね。シャモシャモですね。シャモは通常硬くなることで、有名と言ったらあれですが硬くなるものなんですが、天城シャモですね。天城のきれいなお水とわさびの茎の部分を餌として使ったりなんかしてですね、肉質をすごく柔らかくするように力を入れてまして、通常のブロイラーの3倍時間をかけて生育してますね。平飼いの鶏舎でもうのびのびとストレスなく作ったこの天城シャモを
こんがりしっかり香ばしく味と香りを感じております。これを生姜と炊いてるので、また生姜の風味が箸が進むようになってますね。説明していただいた通りですね、すごくねこだわったシャモですね。おこげが入ってて美味しそうです。はい、じゃあいただきます。確かにこの生姜が食欲をそそるというか美味しい。このシャモ自体はですね結構細かく刻んでます。お茶漬け風に。うわ、うまっ。お茶漬けにするとより美味しさが増します。伊豆の代表銘柄紅ほっぺのいちごですね、こちらを使ってプリンとソテー仕上げております。はい、こちら最後デザートですね。山田農園さんの紅ほっぺいちごですね。紅ほっぺのプリンとこちらソルベシャーベットです。いちごそのものをちょっと味わいます。甘っ。甘い。こちらプリン。うわ、うまっ。この器すごいね。器もすごいね。確かにこの器、牛乳感の強いいちごのプリンですね。食感はすごく滑らかです。で、あとこちらですね。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。いや、本当に美味しかったです。料理ももちろん美味しいんですけど、こういうね静岡の、地元の食材をふんだんに使用した料理でこだわっているのがすごく分かりました。ここまでね地元の食材を使用した料理は本当に初めてです。それではね部屋の方に戻ってゆっくり過ごしたいと思います。よいしょ。コーヒーめちゃくちゃ美味しいですね。よいしょ。わあ、真っ暗ですね。もう真っ暗。よいしょ。こうやって時間を気にせずね温泉に入れるのは最高ですね。明日の朝富士山が見れるといいんですけどね。おはようございます。朝になりました。残念ながらね富士山は先っちょだけ見えてます。よいしょ。よいしょ。朝の8時になったんですけど富士山は完全に見えなくなりました。それではね朝食の時間になりましたんで向かいます。おはようございます。おはようございます。おはようございます。伊吹板という一枚板の上に小鉢を一島6つご用意しております。一枚板の上に小鉢が並んでてすごくおしゃれです。こちら金目鯛ですね。炭があるんであったかい状態でいただくことができます。こちらはですね白身魚のお刺身の上にですねアマゴの卵がね添えてあります。こちらのお米はですね静岡県産のお米です。小鉢はこんな感じですね。うなぎとかしらす、そして塩辛にいくらですかね。おかずがたくさんあります。いただきます。ちょっ
朝からおしゃれですね。いや、すごく美味しいです。静岡といえばうなぎですよね。うまい。デザートですね。と蜂蜜ヨーグルトですね。蜂蜜ヨーグルト。はい。ヨーグルトもですね、丹波牛乳という地元の牛乳で作ったちょっと味わいと食感を変化したものになりますね。この辺りの牛乳を使われているそうです。こんなヨーグルト食べたことない。ちょっとバターの感じもあるよね。牛乳感の強いヨーグルトで、その蜂蜜の甘さもあって、これは美味しいですね。こんなヨーグルト食べたことないです。ごちそうさまでした。ごちそうさまでした。いや、すごく美味しかったです。朝からね、うなぎが食べれるとは思ってなかったです。それではね、もう少し部屋の方でゆっくりしてからチェックアウトしたいと思います。雨降ってきましたね。朝ごはん食べて、そして雨の中のね、露天風呂も楽しみました。こちらの気になる料金なんですが、私の人生で一番高額の宿です。富士青蘭は全5部屋のみで、全て露天風呂とサウナ付きのスイートルームになっています。さらに地元の食材をふんだんに使用した料理が楽しめて、1泊2食付き大人1名18万円です。なので妻と2人で1泊36万円の宿になります。今回はですね、残念ながら富士山を見ることはできなかったんですけど、非日常感を味わうことができました。で、館内のデザインも統一されていて、高級感がありつつも居心地の良さを感じました。温泉や客室の設備も充実していて、ゆったりとリラックスできる時間を過ごせると思います。普段はなかなか泊まれない価格ではありますけど、静かな空間や富士山の景色など、ここでしか味わえない特別な体験ができる宿だと思います。記念日や特別な日におすすめの宿です。気になった方は概要欄にホームページの URL 載せてるんで、ぜひチェックしてみてください。それではチェックアウトします。ですね、ここだけの話なんですけど、実はですね、服に醤油飛ばしちゃいました。よいしょ。はい、チェックアウトしてきました。それではね、今回静岡の旅終了したいと思います。今回は富士青蘭に宿泊しましたが、いかがだったでしょうか。それではまた次の動画でお会いしましょう。最後までご視聴ありがとうございました。